はい、皆さん、こんにちは。ではですね、今作ってる、こちらのアプリですね。前回入れてるやつはこれです。で、ですね、もう一つはないですね。はて、ですね、もう一つはちょっと見当たらないです。2がないんで、こちらの方ですね、一回こちらの方に戻ります。とりあえず新規で、2つぐらい入れてみたいと思います。黒3つぐらいありますね。はいはい。これちょっとありえないですね。ちょっとこれ変えましょうか。はい。じゃあですね、付け足していこうと思います。あ、いいのですね、これはですね、1ですね。ここ3ですね。これ2つ作った意味がないですよ、これでは。出ないですね。出ないですけど、はてって感じです。一応新規を押すとですね、これが出てくる、これが出てくるんですね。で、さっきのやつがどっかに行っちゃいましたね。これですね。これとこれがちょっと変なんで、これ一回消します。で、2つ目作りますね。黒さんで。黒さんで2890。ちょっとやっぱり不満がありますね。不満があるんで、なぜこれが記憶されていないのかはちょっと謎ですね。ちょっと困りましたね。おそらくなんですけど、ここのところですね、認識してくれてないのかもしれませんね。名前が出てこないんですからね、ここじゃ。ちょっともう一度読み込んでみて、テストサーバーをチェックしたいと思います。はい。検索で、検索ができないんですね、これ。困っちゃいますね。思ったのとちょっと違うかなって感じがしますね。これうまくいってますね。問題はやはりこれですね。
ちょっと私は思ってるの、まあ一応多頭でできることはできるってことですね、これね。例えばですね、これじゃない、もう一頭加えてみますよね。新規で。まあ、こってこれが名前ですけどね。で、放送してしまいます。キャンセル。で、こちらもですね、新規プラス。で、これチャットだ。こんな感じ。まあ、できることはできるんですけど、できればそれ、この子、この子みたいな感じで、こう、まとめたいなというのがあるんですね。ちょっとですね、少し考えて、いい方法を考えてみたいと思います。何かあるとは思うんですけどね。もう一度ちょっとサイトをトライします。ではまた次回、もう少しマシなものをお見せしたいと思いますので、失礼いたします。